がとう。待って、ショールームってどうやって配信するんだっけ。ありがとうございます。まずはそう、今日東京握手会でした。東京握手会って言いながらも幕張メッセで千葉やないかいって思ったんですけど、東京握手会でした。ありがとうございます。そう、今日はなんか、そう、この間恋積んじゃったの最後の個別握手会の時に、当分会えないねって言ってくだ、言っていうファンの方々が多くて、東京握手会に来られない方が多いなっていう印象をその時に受けたんですね。なのでビバースとかメールとかで東京握手会来てほしいなって結構アピールをねさりげなくしてたんですけれども、そしたら本当に来てくれて、みんなたくさんの方々が、そう、お仕事とかで来れなかったとかも方とかもいたと思うんですけど、そう、時間作って、もともとあって予定とかも動かして来てくださった方々とかが結構いたので本当に嬉しかったんですけど、来てよかったですか？そうだし、そう、そう、今日はそう来たかったけど行けなかったよって方もいるなと思ったので、ちょっと配信をしてみた所存でございます。すごい、ありがとう、いっぱい。待って、ちょっと待ってね、ギフト読むね。B133 ありがとう。 赤ずきんのタワーかな、ありがとう。あとは、あ、春太郎ありがとう、今日も来てくれてありがとうね。そして栄華さん、栄華さんありがとう、お久しぶり、ありがとうね。そしてウォリンスキーさんもありがとうございます。ありがとう。そして恭平やっと僕だけのバリューは最高さん、あ、今日も来てくれてありがとう、嬉しい、みんなありがとう、ありがとうございます。本当に香川で待ってます、まだまだお祭り中だわ、タワーです、だって、ありがとう。そう、明日はそう香川県に出張公演で行かせていただくので、そうなんです、ちょっとまだこのね感じだとお風呂にも入ってないですけど、あとはパッキングもしてないんですね。なのでちょっと短めの配信にはなっちゃうとは思うんですけど、でもそう、本当に今日は配信したいなって思ったんで配信しておりますぜ。ま、え、まひくんありがとう。すごいね、たくさんおめでとう、ありがとうね、嬉しい。選抜入り挨拶が冷静でクレバーだったな、だって喋れてた。私さ、もう頭ぐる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 でさ、何言おう何言おうって思って、そう、でも、うん、自分にできることを頑張りたいなっていうスピーチをさせていただいたんですけどね、いつもは聞く側だったから、まさか自分がお話しする側になるとは思わなかったから、すごいびっくりですね。明日オリン推しは盛り上がること間違いなしだね。明日私のファンの方々どれくらい当たってるんだろう、香川県でも、香川で会おうねって言ってくれた方とか、あと広島行くよとか、今日もそういう方いらっしゃったので嬉しいですね。そう、なんか泣いてる人もいた。そう、ため押しですが、おりんちゃんの劇場でのお見送りの姿勢いつもすごいなと思ってました、だって、ありがとう、嬉しい、そう言ってくれて。
公式のインスタライブで見てたよ。だってそう、私さインスタライブあるの知らなかったんだけど配信されてたんだね。知らなくてさびっくり。よかった。そうなんです。そうあのそう何のこっちゃって人もいるよね。そうあの AKB48 のこの度10枚目のアルバムを出すことになりまして、そのリード曲を歌唱するメンバーに選んでいただきました。そうジャケ写もね今日公開されて、ジャケ写に自分がいると思って、そうすごい嬉しかったですね。本当に嬉しかったし、まだ公開されてないジャケ写もあると思うので、うん楽しみにしてほしいなって思いますね。そうジャケ写の衣装とかもね、なんかさもろもろをさどこまで言っていいのか私分からなくてさ、なんか情報漏洩とか言われたくないからさ、なんかどこまで言ったらいいか分からないんだけど、うん喋っていいのかな、いや多分ダメだと思うので楽しみにしててとしかまだ言えないんですけど、でも本当にどの曲が入ってるかとかはまだ本当に私たちも知らないので、どんな素敵な楽曲、歴史ある素敵な曲を歌わせていただけるのかなってとても楽しみですね。思いやり踊るおりんちゃんが可愛すぎてずっと落ちちゃいました。キラキラで本当に素敵でしたなって嬉しい、ありがとう。総選挙ランクインの時とは全然違くて、もうちゃんとおりんちゃんのファンとおりんちゃんの努力だよってあって嬉しい、ありがとう。そうなんですよ。でもそう本当に何も知らないんですよ。でも本当にそうびっくりでした。びっくりしました。うん。でもすごい、うん。最初実感が湧かなくて、ズームのあれではあのみんなで集まってお話があったんですけど、その時に名前がどんどん呼ばれてってって聞いてたら自分の名前が呼ばれたのでってなって、うんってなって、そうえってなって。でその時は本当実感もうびっくりが勝ちすぎて驚きがいっぱいだったので、あの実感が湧かなくて、でもそのズームが終わった後にメンバーからおめでとうだったり、あとはそのジャケ写の撮影の時にメイクさん、いつもお世話になってるメイクさんや衣装さんとかがなんかよかったねって言いながらなんか衣装着させてくださったり、メイクとね、髪型も三つ編みにねしていただいたり、三つ編みなんですよ私、見ましたかジャケ写、そうだったり、なんかうんなんて言うんですか、周りの方々もが自分のことなんて言うんですか、私と同じテンションですごい喜んでくださるのが本当に嬉しくて、 AKB って素敵な現場だなって思いましたし、愛だなって思ってうるうるしました。そう、そう、おんさんも連絡したり、家族には発表直後に報告した、うんうんしなかったんですけどしなかったんですけどしなかったんですけど、今日帰ってきたらケーキがあって、そうそのケーキもちょっと今度載せようと思うんですけど、祝選抜っていうケーキが
そうさっきね、そう食べたんですけど、そうトムが選んだよってトムに言われた。あのなんか普通のショートケーキじゃなんか嫌でしょみたいに言われて、あの栗がいっぱいのったモンブランみたいなケーキをね、そう祝選抜って書いてあるやつにろうそく立ててよしで火つけて歌おうってなったんだけど、待って何歌うのってそこで家族がなってえってなったら、みんながおのおのの曲歌い始めて、選抜選抜みたいなポンポンポンみたいな歌歌い始めて、作詞作曲でみんなが歌ってくれて、あの火を消しましたふーって火消した。そう嬉しかったですね。それもママはハッピーバースデー選抜って歌ってて、もうよくわかんない感じになってたけど嬉しかったですね。そうでも本当にあのそうメールでもさっき書いたのでそろそろ届くかなって感じなんですけど、そうなのよ、なんかどうなのよだよね、まだメール届いてないもんね。そうあ来たメール、よかったありがとう、メール取ってくれてて。そうメールもねさっき書いて結構書いたんですけど、なんで開けないのよ早く開いてそう、でも本当にな、んだろう、やっぱ自分に自信がないとキラキラできないな、キラキラできないなってすごいいろんなメンバーを見てて思ってて、やっぱキラキラしてる人って自分に自信があるメンバーが多くて素敵だなと思って見てて、で私はすぐによく自分に自信がなくなっちゃうタイプなんですけど、でもそれでもまだ保ててたのは、皆さんがファンのみんながその握手会とかでおりんちゃんすごいよって言ってくれたり、頑張ってるよって言ってくれたり、それもすごい嬉しいし、あとは本当にポケモンカードの配信見てきましたとか、自分も実はライジンが好きでとか、あと自分も格闘技やってたんですよみたいな方とかも来てくださることが最近はあって、それってすごい自分の活動が何かきっかけになって、剣を取って足を運んでくださったことだと思うので、それもすごいありがたいことだなと思うし、劇場公演に初めて足を運んで見に行った時にすごい惹かれましたって言ってくださったりとか、それもすごい嬉しくて、なんかそういうなんだろう、そういう言葉とか行動とかがすごい嬉しくて、それがすごい私の活動する原力活力だったから活動し続けられて今日があるんだな、あ原動力それそうだと思うので、そう本当にみんなには感謝の気持ちでいっぱいです。そうごめんね、ちょっとね頭がね働いてないのよごめんね。ミラーボールタイムだ。あ、そう、これあれだよ。ワンちゃん、猫ちゃん、おりんちゃん T シャツです。見えるかな？
意外と泣いてなかった。泣かないよ。あとなんだろう、なんか本当になんだろう、 AKB としていい報告が皆さんにできたっていうのがすごい嬉しいし、なんかうん、あ、そう、発表の時は泣いてた。発表の時は泣いたよ。なんか泣いちゃったよ。でも今は泣いてない。そう、今何の話してたっけ、忘れちゃった。ネックレス可愛い、気になる。だってポケモン第4雷オフィシャル、あ、そう、 AKB でそう嬉しい報告が できて嬉しかったっていうのと、やっぱりその前回思いやりっていう初センターの曲をいただけて、その時にすっごくファンの方々が喜んでくれて、そういっぱい聞くねって言ってくれたりとか、あのアラームにしますって言ってくれたり、でもアラームにするとその曲嫌いになっちゃうじゃないですか、だからあんまりおすすめしないよって言ったんですけど、いやでもアラームにするんだって言って、そうアラームにそうしてくれたりとか、あとはあの結婚式で流してくれたってファンの方がいて、そう、あのお色直しでもう一回出てくる時に流したよって言ってくれて、えーみたいな、にゃーみたいな、そんなこんねーみたいな、もうビデオメッセージ送らせてくれよみたいな、本当になんかもうそういうのがすごい嬉しくて、そうだから今日こうやってね、また一つAKB48 として嬉しいお知らせができたっていうのは本当に本当に嬉しいし、ずっといつか自分もって憧れてた選抜にいる、うん、本当に嬉しいですね、本当に嬉しい、嬉しいです。うん、まださ、ジャケ写しか撮ってないからさ、ちょっとほわほわってか夢かなみたいな感じで、まだ実感湧いてないんですけど、そう、え、でもそう、ずんちゃんとはーちゃんからも連絡来た、みんなから連絡来た、かなぶんからも連絡来て、なーみんからも連絡来て、そう本当に嬉しかったです。発表された時のミーアキャットみたいな顔お願いします。私ミーアキャットじゃないよ。って顔。そう、でもそう、あの早速オンラインのオフィシャルショップ版も発売始まったので、劇場公演ね、どうなるかわからないですが、ぜひぜひ会いに来てくださったら嬉しいなって思います。あのおすすめの部メールで書いたんですよ、第5部、どっちも第5部、予約したよ、だって嬉しい、ありがとうね。ツーショット嬉しいんだけど、久しぶりじゃない？懐かしいね。いっぱい写真撮ろう、みんなで、みんなでじゃない、2人で。5部じゃない方がいいのかな、みんなはさ、何部があれだったら嬉しい、
どんなポーズがいいかな、考えといて。早く泣く遅く泣くな気持ち、何分でもいいよ。だっていっぱい人がいるときにさ、おしましが使えた方がさいいのかな。くるるんとは何か話したの、選抜決まったとき。だってうん、いっぱい話した。なんかもともとくるみがそう夢見てごめんのセンターに選ばれてて、私もそのタイミングで思いやりのタイミングだったので、二人でおめでとうの会をしようって言ってたんですけど、結局できずままで。そしたらね、まさか2人で選んでいただけてすごい嬉しいので、おめでとうの会なね、香川か広島か岡山でできるかな。3日間くるちゃんとは一緒なので、ね、そう何かできたらいいなって思いますね。待って、何時までやろう。そういや、すべてのカモメの卵変えた、変えてない。もうね、岩手県全然滞在できなくて。そうなんですよね。明日を鬼早そうだって。うん。否めない、否めない、辛いけど否めない。あ、そうだ、雷神があるわ。待って、雷神スピリッツがあるからさ、絶対に23時には終わんないといけない。でも配信始めたのは21時45分だから、やっぱりもうちょっと前に終わりたいよね。22時半とか22時、本当は22時15分までにしようって思ってたんですよ。時間がわかるもの、時間がわかるものはね、私の部屋だとね、パソコンとスイッチしかないんですよね。お、22時13分だって。じゃあ20分までやる。痛い。20分までやりますね。あ、そう、思いやりの振り付けなんですけど、思いやりの振り付けの先生の方が、多分全ては途中経過の先生と一緒なんですよ。で、全ては途中経過っていう曲はトムがセンターの曲なんですけど、一人ずつのソロダンスが全ては途中経過であるんですね。で、この間思いやりの振り入れをもう一回やった時に、思いやりもソロで私が踊るところが、ね、あるんですよ。そこの振りはその時のトムと同じ振りを採用してるって言われて、
ってみんながなってた。佐保さんがえそうなんですかってなってて、この振りだね、この振りっていうエピソードでした。すごいよね、知らなくて、私最初の振り入れの時にそれ知らなくて、2回目のこの今日のステージイベントのための振り合わせの時に言われて、えっってなった。メダコ自重のビルの屋上で背の高いクレーンだけが思いやり披露どうなんだろうね、できるのかな、ちょっとね難しそうになっちゃいましたが、またどこかでできるといいですね。今日の VR いつから見れるのかなね、またでもアナウンスがあると思います。っていうお話でした。じゃあ18分ぐらいになったらランキング読むね。だから18分になったら教えてください。あと1分半ぐらいだ。22時18分でも本当にありがとう、みんな今日は本当に来てくれて。あと別に今日の配信そんなさ面白くないかったじゃないですか、でもいっぱい見てくれてありがとうね。いつもはもっと楽しい配信してるんですけど、あの今日は頭が本当に動いてなくて申し訳ない。いつもはこの喋りスピードの 1.25 倍ぐらいの速さで喋ってるます。でも嬉しい、なんかうん、みんなありがとう。あ、18分なのでランキング読むね。13位白崎さん、12位うらちゃんさん、11位そういさん、10位りーさん、9位みさわっちゃんと初選抜めっちゃ嬉しい、おめでとうさん、ありがとう。やばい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 、待って、なんか変なボタン押しちゃった、ごめんなさい、ごめんなさいね。ごめんなさいね、ちょっと待ってね、あの途中から読みますね。7位ぐらいからもう一回読みますね。7位みずみずちゃん、6位びん133、5位えいかさん、4位まひさん、3位ウォリンスキーやと選抜おめでとうさん、ありがとう。そして2位が春太郎さん、ありがとう。そして1位が京平やと僕だけのバリューは最高さん、ありがとう。ありがとうございます、みんな様。ありがとうございます。どんなアルバムになるのかすごくドキドキワクワクいっぱいです。でも素敵なアルバムになれるように自分にできることいっぱいいっぱい頑張ろうと思いますので、よろしくお願いします。
そんな感じかな。よし、みんなも今日あの握手会来てくれた方々すごい早起きだったと思うので早く寝てね。お仕事だった方もあの明日があると思うので早く寝てくださいね。うん、寝よう。あの埼玉の方はライジンスピリッツよかったな見てください。23時から放送されます。その後23時半から TVer でも見れるのでよかったら見てください。はい、ということでありがとうございました。本当に本当に本当にありがとうね。本当にもう本当にありがとう。ということで私はお風呂に入ってパッキングして寝ます。明日頑張るぞ。ということで本当にありがとうございました。あ、待って危ない、スクショタイム忘れてた。待って1位2位の方にスクショのリクエストポーズ聞いてるんだった。あのあったら教えてください。ボリンスキーさんと春太郎さんと京平さん。危ない危ない、ダブルピースのポーズ。うん、思いやりポーズ。最初これで待ってるから。でもなんだろう、これかな、これ I love you なんだって。 K じゃないよ、 I love you なんだって。ちゃっちゃって言ってるやつ。思いやり一番大事、ワンちゃん猫ちゃん的な感じで、ワンちゃん猫ちゃん、ワンちゃん猫ちゃん。ワンちゃん猫ちゃん、おりんちゃん、ありがとうございます。ということで本当にありがとうございました。ということで、そうみんなね体調気をつけてね、季節の変わり目なのでね。香川って暑いのかな、まあ自分で調べろやって話ですよね。調べてますね、調べますね。はい、ということでありがとうございました。うん、では終わります。みんな配信も見てくれてありがとう。おやすみなさーい、バイバーイ。あのオンラインショップ、オンライン10枚目アルバムの署名会お待ちしてます。ではおやすみなさい、ありがとうね、バイバーイ。3、2